まずは最高のライブと多彩なパフォーマンスを持つ K-POP レジェンドキム・ジュンスさんのステージです。どうぞ。
皆さん、お久しぶりです。ジュンスです。皆さん元気でしたか？元気でしたか？やっと皆さんに会うことになりました。2023 Dream Concert in Japan. Hello, my friends. ようこそ。僕が、ドリームコンサートは2004年、そして2007年、最後が2008年でした。で、このドリームコンサートはやっと15年ぶりに、そしてそれも日本でやることができて、その分もっと嬉しいし、他のアーティストたちと一緒にこのステージに立つのがやっぱり久しぶりで、その分幸せな気持ちいっぱいなんです。今歌った曲は2012年ですよね。僕の初ソロアルバムのタイトル曲だったんですけど、いかがでしたか？結構時間過ぎてますね。皆さんの年も老けてるし、もうそれも一緒だから、やっぱり今子供の時から今ちょっと大人になって、今更もう来たお客さんも結構いらっしゃってると思いますけど、また結構時間過ぎて、僕の立場にあなたたちもなるので、もうあっという間ですよ。冗談です。ここでなんかやりたいのが一つありますけど、ココナッツの皆さん、こんにちは。ありがとうございます。では次の曲をまた歌いたいと思います。では皆さん聴いてください。花。
皆さん楽しんでますか？あ、この曲は一番最後に発売された曲で、本当にこのステージでこの曲を歌えて本当に嬉しいと思います。毎回日本でも僕ソロコンサートやっていますけど、他のアーティストのファンの皆さんの前でも歌うのも本当に、まあ、さっき言った通りに15年ぶりなので、はい、あ、いろいろなんか気持ちが生きてますけど、まあ、昔の本当にそういうなんか、まあ、悲しいっていうか、あ、なんていうか日本語がちょっと最近めちゃくちゃになって、まあ、ギリギリなんですけれども、あ、昔は結構日本語上手かったですよ。今よりは上手かったですね。そうそう、もう親父がもう結構言ったり、いろいろちょっと結構炸裂しちゃったりやったんですけど、あ、日本の、まあ、なんていうか活動もあんまりやってないし、友達もいないから僕の、リオンの友達になってくれる？やっぱりずっとずっとなんて海外しないとなんか忘れちゃいますよね。でも頑張ります。水ちょっと飲んでもいいですか？すいません。では本当に最後の曲しか残ってないんですけど、みんな立ってくれますか？あ、だいぶ立っていますね、はい、右側だけちょっと座ってますけど大丈夫です。まあ、ちょっと足がなんか痛かったり、ちょっと年が取ったりし してるお客様が座ってても全然良さそうだ。ああ、では最後の曲、皆さんと一緒に激しく楽しみながらいきたいと思います。皆さん準備できてますか？では皆さんいきます。 Incredible。Come down, guys.
やってもらいたいのがありますけど、さあ右手から大きい円を描いてください。わかりました。5 2 1 2 一緒に両手また右手はい、皆さん、ジェジュン、ジュースです。素敵ですね。ありがとうございます。いやもう、かっこよかったですね。いや、後ろでずっと見てたんですけど、いや時間が結構過ぎて、いろいろ、まあ、アーティスト結構、まあ、できたじゃないですか。でも、その中でもやっぱり、すごいな、と思いました。あ、本当です。僕のメンバーじゃ、メンバーだからそういうことをなんか言うことじゃなくて、すごいなと思いました。いや、すごいなということじゃないんですけど、はい、ないよそれ。ねえねえねえ、ジュンスとね、こうやって2人でお話しするとトークがめちゃくちゃ面白いんですよ。全くこうね、内容は正直あまりない。そうですね。でもこうね、こうなんか喋ってるこう2人のこの流れとかね、僕はジェジュンと一緒に喋ったら結構10年間なんか20年前になんか戻した、ね、なんか感じがして、え、本当ですね。今も、はい、結構まあ子供っぽいに なった気がして、いいことだと思います。もうちょっとなんか色々なんか愛嬌もなんかやりたいし、じゃあそしたらジュンスの、説教の愛嬌一回これみんなの方に投げてください。いやだって言ってたじゃんさっき自分の口で、はい、やりたいし、その気持ちだけ、やりたいしやりたくなるしっていう感じで、いけるじゃん、いけるじゃん、ねえ、言いたいですよね皆さん。ほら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 、今ではちょっと、いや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 、照れちゃいますよ。いや、それはそうだけど、恥ずかしいと思うけど、仕方ない。仕方ない、なんだよ。仕方ない。すいません。男性の方々は、手を、なんか、目を閉じてください。ありがとうございます。ありがとうございます。だったら、ジェジュンも。いやいやいや、僕は無理です。今すると歌いながらなんか素敵な格好よくなそういうなんか姿を全部ずっと見せたので、ちょっとなんか可愛い、いまだ可愛いのもあるんじゃないですか。持ってるじゃないですか。いやいや持ってない持ってない、そういう魅力も持ってるから。ゼロゼロゼロだ。じゃあ皆さん、せーの、一緒に次です。せーの、かわちやるな。いや、はい、だ俺ら二人ならさ、何でもできるよ。
二人じゃちょっと恥ずかしいじゃん。わかるじゃん。そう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 。二人の力合わせれば何でもできるよ。何？何でもできるって。何でもできるよ。そうそう。何でもできる。確かにそうですね。はい。じゃあそれでは、しっとりした、バラード曲を弾かせていただきたいと思います。この曲は最後の曲になってますね。そうね。そうね。はい、あの六等星という、曲なんですけれども、前回、日本で発売した二人の、曲です。それでは聴いてください。キラリ光る星の美しさに思わずそっと目をそらしてしまった。きっと誰も悪くはないのでしょう。理不尽なこの世界に明けない夜、あの人みたいに生きれなんと口にしただろう。誰にも見えないもろい六等星だったとしてもこれが運命だなんて言いたくないんだ。暗闇の中で光れ誰かを照らすようにこぼれそうな涙を私は生きてる。上にそよぐ風が吹き抜けてく。未だ治らないまずはと隠した勝手に決めつける見えないルール。ただしさだけじゃうまく生きられない。私は生きてる。らしさなんてどこにあるんだろう。今もわからないけど誰にも見えない脆いこの私が誇れること、それは誰よりも痛みを知っていること。暗闇の中で輝く私が光になって大丈夫そうに聞かせて生きてゆく。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。ということで、今日、埼玉スーパーアリーナの2回目の公演は、ここで最後になります。아정말멋있는무대잘봤습니다本当に素敵なステージを見させていただきました。예오늘나와주신드림콘서트나와주신전출연자분들모두너무고생많으셨습니다今日ドリームコンサートのステージを飾ってくださったすべてのアーティストの皆さん本当にお疲れ様でした。皆さん本当にありがとうございました。
拍手してください。よろしくお願いします。イエーイ。다시한번인사드리겠습니다마지막으로한번더고인사드리겠습니다오늘와주셔서정말감사드립니다今日来てくださって本当にありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。理解のみんなもありがとう。ありがとう、本当にありがとうございました。またね、ありがとう。ありがとうございました。気をつけて。ありがとうございます。ありがとうございました。じゃあね、またね、バイバイ。メロディー、안녕。